習で足を痛めたという悔しい思いがあるようです。画面はバイクに変わりました。はい、現在中央学院の黒岩雄然2年生18位を走っています。この後15キロの給水ですが、実はこの今給水を渡しているのは黒岩雄然のお父さんでもあります。実のお父さん、ひろきさんです。今親子での並走給水が始まっています。実はこの父ひろきさんも中央学院大学の駅伝を目指しまして箱根路を目指しました。ただその箱根駅伝出場の夢は叶いませんでした。今お父さんのひろきさんからファイトと最後に声がかかりました。父も子も初めて踏む箱根路、父から自慢の息子への給水、どれほどその力水がこの後中央学院大学の黒岩の背中を押すでしょうか。父からの給水を受けてまた一つ表情が引き締まりました。この後前を行く立教大学を追っていきます。この黒岩に聞きますと、お父さんのひろきさんはもう箱根を走れずに悔し涙をグラウンドに流して卒業したというようなことも言っているようですが、今いい走りしてましたね。そうですか、ね、やはりその経験者というところがやっぱりこう思いをね、なんか息子に伝えてましたね。そうですか、はい、さて坂